with 尺五寸玉、ご覧ください。さて、前半の打ち上げを終え、第59回板橋花火大会も折り返し地点となりました。ここで皆様にはもうすっかりおなじみになりました毎年恒例の3本締めと音楽花火を提供しているサントリー日が消えてゆく街はざわ溢れる街です。どうぞご覧ください。
ここからの花火の協賛はライト技研、エクスアドメディア、板橋センターホテル、光グループ、リフォームの竹内、時笑い外科病院、板橋中央総合病院、板橋区医師会、リサイクル和光、
ここからの競回板橋花火大会もいよいよフィナーレが近づいてまいりました。板橋の新名物に定着した天空のナイアガラの後は1200発を超える覆い尽くす光のランプと壮大な尺玉の響き、息を飲むばかりの光の洪水に酔いしれてください。
誠にありがとうございました。どうぞお気をつけてお帰りくださいませ。